いやー怖いですよね。申し遅れました。私稲荷の外川万次と申します。イゴおーめしゃっくん。さあ本日は運でもって久しぶりの心霊写真のコーナーです。今日はスペシャルなゲストがとんでもない写真を持ってきてくれました。一緒に見ていきましょうね。このサラサラっとコラボしやがる感じ怖いですよね。全国の特命さんこんばんは。深夜の放送部ことタックです。さあ本日なんですが、夏も近づいてきたということで、なかなか近づかないですね、こればっか言ってるんで。久しぶりの大人気心霊写真企画をやりたいと思います。本日は久しぶりということもありまして、普段だったら視聴者さんのを集めてるんですけど、今回はですね、あの島田秀平さんと撮影させていただきまして、実際はですね、僕コラボ実写のチャンネルの方でやってたんですけど、今回それも同時に上がってます。その撮影の際にですね、なんかお前心霊写真あるって聞いたら、あるけど見るみたいな言われたんで、今回ですね、えりすぐりのやつを公開していただきました。一つ注意なんですけど、結構ガチで怖い、シャレになんないぐらい怖いんで、ガチホラー苦手だよって方はね、ブラウザバックして島田秀平の誤解運チャンネルでも見た方がいいと思いますね。あとですね、まあ実写で撮影してるんで、急にでっかいブス出てくるんですけど、そこはあんま気にしないでください。それではご覧いただきます、どうぞ。いや言わんかい。いやすいません。言わんかいって。ええ、すいません。緊張してんのよこっちも。そんなわけないでしょ。じゃあまず言っていいですか。はい。私島田秀平の心霊写真コレクション、はい、ありがとうございます。今日まず1枚目は、はい、こちらとまず説明させていただきたいんですけども、はいはい、あの東京の檜原村っていうね、かなりこうちょっと奥まった場所に、はい、カノト岩というね、あのパワースポットがあるんですよ。これ神の戸の岩と書いて神戸岩って言うんですけども、まあ、めちゃくちゃ自然あふれて気持ちいい場所なんですね。でここはいいんですが、この奥にね、古いトンネルがあるんですよ。でここがちょっとね、まあ有名な心霊スポットになっていて、まあ、いろんな、まあ、ものが見えるとか、不思議な現象が起こるっていうふうに言われてて、まあ、夜行くと良くないって言われてるんですね。で僕の後輩芸人オキシジェンというコンビの三好くんっていう方が、はい、そういうの一切信用しないんです。関係ないですよ、はい、もしいるんだったらもうなんか映ったら面白いですよねぐらいな感じで、一番いけない心霊スポットに行ってふざけてしまった。そのトンネルの前でふざけて撮った写真、この写真を見た時にみんなやっぱりふざけちゃいけないんだなというふうに思った写真でございます、はい、その写真がこちらです。こういう写真なんです、ね、トンネルですね、はい。でちょっとこうね、ジーンズ姿でシャツ着てわーってやってますけど、うわちょっとおかしいですよね。これですね。まずなんか 手とかもちょっと、うおー何これ、なんかブレてるというか変な感じなんですけど、なんか見たことないこの被り方してますよね。そうなんです。でやっぱ一番怖いのは顔なんですよね。うわすごい、これね、あのまず言っときますけど、なんかブレてんのかなって思うかもしれませんけど、ちゃんと静止した状態で写真撮ってます。動いてないです彼は一切。そうですよね。これ背景とかは完全に静止してる状態じゃないですか。なんかがちゃんとしてるじゃないですか。そうなんですよね。これなんか上に本当に表情かぶせてるみたいな感じの写り方してますね。この枠の感じとか。なんかやっぱり顔の上にひょっとこのような別の顔が張り付いてるかのような、あの三好くんなんですけど、全然ねこんな顔じゃないんですよ。顔の大きさから違いますもんね、まあ、そもそもそうなんですよね。この後とかなかったんですか。一応、はい、まあそこまで何かあったって話は聞かないんですけど、これやっぱりあの見る人が見ると、はい、いややっぱりちょっと怒らせてるよねって、その辺にいる、まあ、霊がバーッとこう張り付いてきてしまってる状態なんだけども、僕はこの写真見て顔が一つだけ張り付いたと思ったんですけど、はい、霊能者の方曰く、はい、3,4 体の顔が張り付いてるっていうふうに、まあ、言われたという写真です。ちょっとやっぱり良くないんだなっていうね。ちょっとごめんなさい、はい、今言って何かありました。いやあの何でしょうね、 iPhone じゃないですか、ええ、顔認識して勝手にアルバムに保存するやつあるじゃないですか。ピープルね、ピープル、うん、ピープルにこの顔が保存されてるんですよ。偉いもんでピープルにはこの顔だけですよね、うん、同じ顔はやっぱ保存されてないから。そりゃそうでしょ。ボケてますよ今。ボケてないんですよ。別にそれ言わなくてもいいじゃん。心霊写真で今怖がらしたいっていうので今やってるのに、こっちも雰囲気作ってるのに、それ別に言わなくてもいいじゃん。めちゃくちゃおもろいですよ。ピープルなわけないもんだって。どうすんのよ。一応こういうことになってますよ今画面は。いやこれだからもうこれ。でも怖いですよね。これでピープルがこの写真が3枚ぐらいになってたら、ちゃんと3人認識してますみたいな。怖。でさ、自分が気づいてないね、心霊写真が出てきたら怖いですよね。実はここ写ってたんだみたいな。
ピープル怖っ。うわー、やっぱりこの AI の進化っていうか、最近ほんのシリ階段とかも多いじゃないですか。あ、ありますね。そうそうそう、だからこういうことでなんか技術が発達したことによって今まで僕らが知らなかったものが見えてきてしまうとかあるかもしれないですよね。ありえますよ。だからこの写真のタイトルはピープル怖っお前がこういう空気にしたんだから笑わないですよ。俺だからちゃんと今回タック TV レイディオでもうわー出れる嬉しいなと思ってこっち仕上げてきてるわけ、はい、もう怖い島田で行きたいのになんかそういう感じにしてくるからもうこっちもなんかブレてますもん。これはでもピープル島田さんが上にこう上げたから。ピープル島田ってなんだよ。ピープル芸で同じ。ピープル芸ってなんだよ。こんなピープルは嫌だ広くないか。でも急なんですけど、ええ、見てもらっていいですか。すみません、手相近いな本当に。頭脳線が短い、うるさいな。あと1個言ってもいい、はあ、今こうやってやられたけど、はい、最近老眼気味で手相見えづらいんだよ最近当てずっぽで言ってるかもしれないよねこういう感じでいいの？いや、わかんないですよ。何が怖いって、こういう写真この後何枚も出てきますからね。いや、そうです、はい、まだあれですもんね、ジャブーですもんね。ジャブーって何？ジャブーでしょまず皆さんジャブー見ていただきました、はい、もうやめましょう。もうピープル一回忘れましょう。これなしにしましょう。もうピープルごめんなさい、すみません、僕がね、なんか気づいてしまった手前です。そうです、ね、申し訳ないです。気づいてしまったって言わなきゃよかったのにね、本当にね。まあそうですね、うん、でも絶対言いますよ。おもろいですもんね。おもろいというか、それ別に皆さん見えてないんだから、別に言わなければスーッていけたわけ。いや、別にこれをだっておもろいと思わない人はダメですよ。いやいや、そうかもしれないけど別に言わなきゃいいわけ。そういう趣旨に沿ってないやつって本当にスタッフさんから嫌われるよ何でもかんでも面白いが一番じゃないからな。いや、おもろいから。でも読みたら顔もおもろいですねなんだよ、お前がそういうかっこいいマスクして俺これなんだよ。なんなんすかそれ、エイリアンのここみたいな。俺これでいきますわっつって黒いプーマのマスクしやがってなんで俺これなんだよ本当に株とかに漂白してつけました。いや、めちゃめちゃ貴重だから、めちゃめちゃ怒られる。だから減ってるんですよ、答え数で。毎回これ使い捨てだろ。島田さん、はい、今日心霊写真の話しに来たんです。お前が言うんじゃねえよ。俺が間違ったことしてましたみたいな空気するんじゃないよ俺がもし編集するんだったら今のところ全然これ使えねえからな全部使います。これ使うんじゃないよ皆さんすみませんね、ちょっとなんか熱くなっちゃって、はい、すみませんでした。はい、じゃあ2枚目、はい、お写真、はい、見ていただきたいと思います、はい。まあ、これはですね、怖いのが好きなグループがいて、はい、で心霊スポットに行ったんですよ。で翌日そのみんなでホラー映画の試写会見に行って、その後ロビーでその監督さんとみんなで記念撮影をしたっていう写真なんですね、はい。で、まあ、その時には真ん中にパネルが立ってて、パネル、はい、まあ、その中で登場する幽霊のパネルを中心に監督さんとみんなで記念撮影しましたという写真に、なんかおかしなものが写っていたという、結構僕からするとね、画期的な写真なんですよ。画期的？はい。じゃあまずご覧いただきたいと思います、はい、こちらです、どうぞ、はい。あ、びっくりした。でしょ、そう、怖。これだから真ん中パネルだから、はあ、怖いですねパネル。これもし本当幽霊だったらもう大事件だよ画期的とか言うから。違う、これじゃないから。革命ですよこれ。パネルだから、これ。これパネルですもんね。やっぱふざけてるよね。いやいやいや一回笑うのやめようか。トーンがだってなんか、あ、トーン、トーンが、俺26年このトーンでずっとやってるけどいやもう芸歴26年で早いですよ。あ、そうか、まあ、怖いのはちょっとゆっくり行った方がいいですからねこれパネルです。はい、はい、パネルがあります、はい、探してみますね。探してください。え、この手ですか。あ、よく気づきましたね。このパネルの左側にね、女性の方がいますけども、はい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 、女性がパネルを持ってるのは分かるんですけど、持っている手の上に明らかにおかしな手が。本当だ。この手はちょっと不思議ですよね。いや、確かにこう内側からこのパネルを後ろから掴むような手の形してますね、うん。あ、手ですか。でこれちょっとね、なんかこんなの映っちゃったな。やっぱり前日には心霊スポットに行ってるし、はいはいはい、でさらに言うと、やっぱこういう映画を見た後だから、なんか良くないのかなと思って、知り合いの霊能者さんにこの写真を見てもらったらしいんですね、はいはいはい。そしたらね、その霊能者さん言ったらしいです。いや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 、この手なんかどうでもいいから。どういうことですか。手なんかどうでもいい、もっとやばいものが映ってるよって。え、これでいい。そうなんです。ちょっとこれね、ヒント出しますけど、はいはい、後ろの方にエアコンがありますよね、左奥というか、はいはいはい、のエアコンの右上あたりをよーく。うわ、そうなんですよ。え、顔だ。めっちゃはっきり顔映ってるじゃないですかこれ。そうです。あ、ここ映ってると思ったら、実はさらにもっとやばいのがもう一つ映ってたっていう写真なんです。あ、すごい写真ですねそれ。写真ギリ持ちこたえましたギリギリ持ちこたえましたギリギリ。ちょっと笑わせないで今でもちょっとでも笑っちゃう感じになってるから皆さんもこれから心霊写真撮れた時に、目立つ部分に、あ、これ良くないな、おかしいなって分かって、写ってるなって思った時に、そこで割りにしないで、そういう写真こそもっと隅々まで見ると、もっとやばいのが写ってるかもしれない。この表情というか、なんかちょっと笑ってるように見えますよね。なんかこう苦しそうな表情にも見えますしね。霊能者の方曰く、映画がどうこうっていうよりも、やっぱ前日に行った心霊スポットが良くなかったんじゃないのか。いや絶対それですね。で実はこの女性手がね、うん、ちょっと上の方にもう一つ映ってるように見える女性が今
連絡取れないんですって。え、仲間でみんなでこう仲良くやってたんですけど、この後ちょっと連絡取れなくなっちゃって、今何してるかわからないっていう。え、元気とかあるんですかね、わかんないですよ。いや、ちょっとわからないんですよね、それも。よくないですよね、やっぱ運気とかの方から見ても。うん、心霊スポットでふざけるっていうのはやっぱ一番良くないって言いますよね。一番良くない、あの心霊スポットでふざけて良くなかったって話なんてもうめちゃくちゃあるじゃないですか。ありますね。例えば、はい、まあ、これは僕の先輩が実際体験した話ですけども、はい、まあ、みんなでロケに行ったと。でその時に怖いなって言ってたら、あの AD の男の子が大丈夫ですよ、あのこれつけてくださいって数珠をもらったんですって。はい、で本当って言いながら、まあ、半信半疑で数珠をつけて、じゃあ本番行きます、3、2、1スタートって言った瞬間に数珠がパーンって弾けたらしいんですよ、一人の芸人さんのね。でうわ怖い怖い怖いってパニックになったら、あーやっぱりかって言うんですって、 AD さんも。その辺で買ってきたら、ね、安物なんですよ。いやでも大丈夫です、僕一切そんな信じないんで、何かあったら全部僕もらえますわって言ってたら、その帰りのロケバスでその AD さん亡くなっちゃったって。ね、体調とかね、疲れが溜まってとかいろいろあるかもしれませんけど、そのタイミングっていうのもあって、やっぱりみんな良くなかったのかなっていう話もあります、ね、絶対そういうのありますよね。霊ってなんか科学的に証明できていくと思うんですよ今後。あ、はいはいはい、ここまで歴史があるものがただの言い伝えでしたとか空想上のものでしたっていうふうに終わるわけがないと。なので現時点では見たことがないんで信じてはないんですけど、うん、今後多分向こう10年ぐらいで霊の存在を正式めっちゃビビりだよね。いや怖かったから今全く。単純に横のトイレがガチャッと。いやいや、誰か来たら挨拶しとこうかなと思ったら、そっちの方。そうです。あ、ちょっと。あ、礼儀正しかったって方。あ、そうです。礼儀正しすぎて。裏側すごい真面目だもんね。あのさ、もうさ、もう一個一個マジで意外にしろよ。待ち受けが自分が飼ってる犬だからって笑うのやめろって。島田秀平さんの待ち受けが犬。ブランちゃん。あんま意味が分かんない。ブランちゃん。ブランちゃん、フレンチブルドッグの。これは可愛いですね、はい、あの話もあったよ、心霊スポットでね、はい、やんちゃな男の子、はい、まあ、いわゆるヤンキーですよね、はい、その子が車乗って仲間たちと心霊スポットっていうか、まあ、森の奥にある廃病院に行ったらしいんですよ、はい、相方たちってなんかサンダル履くじゃないですか、はい、あのキャラクターとかの。なるほど、はい、でこうやってサンダルでそこ歩いて、で結構長い林道を歩いて奥に廃病院があると、はい、でそこの林道を歩いてる時にそのサンダルの上のこう止めてる部分がパーンって切れちゃったらしいんですよ。なんだあれ、ふざけんなよっつって、そのサンダルを林の中にバーンって捨てたらしいんですよ。その後右足は裸足、左足がサンダルっていうのでひょこひょこ歩いてって、で心霊スポットの廃病院に入って中一周して、あ、何もなかったな、帰ろうぜ。でそこで気づくんですよね、あの一個だけこうサンダルあっても意味ねえなと思って、でそのサンダルのもう一個を今入ってた廃病院にバーンってこう投げて、全然違う林の中と廃病院の中に一個一個のサンダルを捨てて帰ってきたらしいんですね。しばらくして1週間2週間後ぐらいに、この別の友達と、あ、そうこの前さ廃病院行ったんだ、面白かったからさ行こうぜ、で、まあ、その彼が別の友達と廃病院行ったらしいんですね。で今度はその靴履いて行ったんですよ。で林道を歩いて、よしじゃあ廃病院入ろうと思ったら、廃病院の入り口の門のところに1週間前に自分が投げ捨てたサンダルの2つが揃えて置いてあったんです。全然違う場所の1つはもう林の中、もう1個はもう廃病院の中で、でそれをじゃあ誰がじゃあね集めてきてこう揃えるんだってのもおかしいし、でその揃えてる向きが病院の方を向いてるっていう。あ、入っていく方で向いてるってことですね。そうですそうです。なんかこう直感的にお前これ入って病院の中入ってこいよって言われてる気がして、やばいやばいってその日はもう入らずに帰ったらしいんですけど、本当の話この方その後車の事故で足の下ぐちゃぐちゃになっちゃった。結構本当にもう骨とかも肉とかもっていう感じの大事故だったっていう。後味悪いですね。だって怖い話って後味悪い、まあ、そうなんですけど本当良くないですね。だからやっぱり良くないです。良くないです本当に。行くのも良くないし、そう絶対ついてくるって言いますよね、霊感ある方は。その行ってついてくるのが珍しいとかじゃなくて絶対ついてくるんですっていう、それがどっかで払われてるっていうだけの話でっていう。だってあの女の子でさ、大学時代に心霊スポット行って帰ってきて夜中寝てたら金縛りになっちゃったんだって、はい、それ急にシリがもう一度行ってくださいってなったのか。ほうで、えって思って、はい、で金縛りになってるから怖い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 と思って、でうわって必死に溶けて、はい、でまた次またピーンってなって、その時次にそれはあまり良くない言葉ですねって出てるから、何何何と会話してんの、何聞いてんのと思って、でシリって何の質問に対してそれを答えたかって分かるじゃないですか、履歴みたいに見れますね。見たらそこに殺すって書いてあったんです。だからなんか僕らは聞こえてないけど AI は聞こえてたって、 AI だけ感じてたっていうね。聞けば聞くほどやっぱそういう霊障とか
島田さんは直接ないんですか？めちゃくちゃあったよ。例に何かされるとかですよ。でも本当ざっくりすごく言うと、なんかダムで、まあ、以前女性が落ちて溺れて亡くなってしまったっていうところで、まあちょっと撮影なんかをしてたら、まあ、その後フェイスブックに写真あげたら女が写ってるとかね。はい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 、はい、でその後肩がずっと重いなと思ったら、もう本当重かったんだけど、そこにびしょ濡れの女が指一本でぶら下がってますよっていう、本当にこう肩調子悪かった時期もありましたし、結構やっぱ定期的にぎっくり腰になりますし年とかなんじゃん。でもね、シークエンス早友さんとかに、ほいほいほい、あちょっと今やばいですよ、足腰持ってかれますよって言われてる時期だったりしたんですよ。あと有名な神社で数珠作ってもらったら、それこそ届いてはめた瞬間にバーンって弾けて、紐が切れたんじゃなくって水晶玉の一つが真ん中から真っ二つに割れてた。何それ。その写真も動画も見たい見たい。まずこうやって割れちゃってたっていうね。おかしいでしょ。一つじゃないですか。その時にですか。もう届いてつけてですか。そうですそうです。はめた瞬間に。劣化とかじゃないですよね。そうなんです。続いての写真いってもいいですか。あ、いいです。はい。はい、お願いします。ちょっとびっくりしてしまう写真なんですけども、これは、まあ、まずご覧いただきたいですね。はい、こちらご覧ください。ほう、ジムで、はい、男性の方が鏡張りなんでしょうかね、に向けて撮ってる写真。鏡越しで後ろにも鏡があってっていう感じですね。うん、はい、注目してほしいのが、はい、後ろにあのテレビかなんかのモニターがありますよね。はい、そこにこの男性の後ろ姿が映ってるんですよ。そうですね。ただ、うん、よく見ていくと、あれこれこの男性の後ろ姿？いや違う、こ違います違います。これなんかこんな刈り上げてないし、坊主じゃないし、何より映ってる後ろ姿、タオルを首にかけてないんですよ。本当だ。じゃあ違う人？じゃあこれ誰が映ってんのって思うじゃないですか。はい、これでもすごく怖いんですけど、実はこれ連写で撮ってまして、この次に撮った写真、はい、もう一枚あるということです。はい、後ろに映ってるのがちょっと変わってるんですけども、はい、それがは？何これ、こ角度が違う。うわ、これ首吊ってないですか。くるんって顔、体が回って首吊ってるっていう。いやいや、こわー。これに関してはもう絶対に、いや完全に首吊ってる。後ろ姿じゃないでしょ。はい、横向いて。この写真は良くないでしょ。衝撃的な写真ですよね。いやなんかもうしっかり、なんか1枚目には写ってなかった。あでもよく見たら、なんか1枚目もね、よく見たら、ね、よく見たら首にね、紐がくっつけられてるようにも、この垂れてる感じ見えますね。うん、何なんですかこの角度変わるの。これすごいっすね。うん、ここで何かあったんすかね。じゃあ、うん、ちょっとわからないんですけども、ね、はい、こういう写真が撮れた。うわ、これ僕島田さんのチャンネルでも出しさせていただいたじゃないですか。僕が持ってる心霊写真の中でもトップ5ぐらいで怖いです。これ嬉しい、めっちゃ怖いな。ちょっと怖いですよね。ちょっと涙出ました。おろろろろろ、怖い時なんかちょっとうるっとしません？きます。きますよね。あとサングラス外すと本当綺麗な目してるな。サングラスじゃないから、メガネだから。あ、ごめんなさい、メガネだから、ごめんなさい、ね、みんな言うけど。あ、ごめんなさい。室内でサングラスかけてるの何ですか？ちゃんとメガネって言ってください。メガネね。メガネ。目外すとすごい綺麗な目がしてるねっていう。そうそう、ちゃんとね。うん、はい。最後ちょっと思考を変えまして。タックさん、UFO 信じます？あ、僕そうですね、信じますね。まあでもね、正直もう UFO はいるかいないかっていうか、はい、まあまあそうですね、いる時代に突入してますからね。そうですね、うん、どんどんますます信憑性は上がっていってますもんね。アメリカのね、はい、もう海軍が、まあね、この写真どうなんでしょうかってこうやった時に、まあ、分かりませんっつって、はい、で、まあ、UAP っていう未確認航空現象ということで、はい、こういうものがありますよねっていうことにもなってるので、はい、宇宙軍なんかもできてね、まあ、だから UFO はいるんじゃないかなっていう時代になってますけど、はい、UFO が撮れたんじゃないかって写真なんですよ。UFO の写真です、はいはいはい、ちょっと笑っちゃうかもしれないんですけど、ちょっと一応これ何の合成もない写真なので、一応皆さんで判断してほしいってやつなんですけど、はい、まずね、ちょっと UFO あるあるがありまして、UFO ってすごいエネルギー体なんで、はい、UFO が上空に現れたりすると、その下にある家が停電したりとか、電気施設がショートするっていうのは結構あるあるなんですよ。でこれ実は東京も本当都心で今から数年前に大規模な停電があったんですよ。渋谷区とか中央区とかが停電になって困っちゃったっていう、都心でこんなことあるんだってびっくりしたんですけど、これ調べていくと埼玉県の新座市にある電気施設で、まあ、ちょっとショートが起きて、それが原因で東京の都心で停電が起きたってことが分かったんですよ。それもびっくりだったんですけどね、そんな埼玉のそこがっておかしくなっちゃうと、確かにすごいですね、都心ストップしちゃうんだみたいな。でまあね、その新座市の電気施設のショートって言いましたけど、はい、この日埼玉県上空で不思議な飛行物体を見たっていう目撃情報めちゃくちゃある。
もしかしたらその日上空にいたことによってショートしたのかもしれないって話なんですけども、で、まあ、埼玉県の大宮駅、はい、この日ですね友人がまあそこにいたところ、はい、上空に変なものが飛んでるなってものを確認するわけですね。で慌てて写真を撮った時のものなんですけども、ご覧いただきたいと思います。ほー、これはなんかすごいですね。たまたま撮れたとかそんなじゃない、その経緯 が、はい、があって撮れた写真ですね。その日に撮れた、ね、写真です。でご覧ください。まずこちら、はい、大宮駅の上空、あの月が見えると思うんですけども、あ、これは月ですか。はい、あ、その横、横なんか点が見えますよね、はい、次の写真こちら、動いてますよね。確かに、あ、ちょっと右に移動してますね。右下に移動してますよね、はい、何なんだろうな、あの光の点はと思って、後ほどですねこの部分をちょっとズームしてみたんですけども、はい、その写真がこちらです。うわ、もう UFO じゃん , 笑っちゃうぐらい UFO だ。めっちゃ UFO、 UFO だこれは UFO っすわ。ちょっとだからもうあまりにも僕らがイメージしてる形すぎて、ですね、円盤型で、逆にちょっともう信憑性がないじゃんって思われちゃうかもしれないんですけども、もう間違いなくその友達は何にも加工もね合成もしてない写真なので、まあ、その日に不思議なこういうものが空を飛んでいたのは間違いないっていう、いやなんか神秘的っすね、やっぱ形とか色とか、このちょっと青緑っぽい色とか、はい、こんな UFO ですか、こんな、まあ、本当絵に描いたようなドローンなのかとかね、あ、まあ、そういう風に見えるのかどうか分かりませんけど、ちょっとね、でもこの日すごい目撃情報があったということですもんね。はい、ありがとうございます。すごい素晴らしい。いや本当ですか、ありがとうございます。お見せできる量のやつで選んでいただいたやつで、そうなんです、ちょっとね、はい、いろんな兼ね合いで見せれないやつとかもあるんですけど、はい、それもやっぱやばいんですよね。そうなんです、いっぱいあるんで、またちょっとあの了解がね選べる日が来たら、はい、紹介できたらななんて思ってます。楽しみですね、はい、ありがとうございます、はい、大丈夫、手応えはないんだけどさ、合ってる？いや合ってます。本当？大丈夫、心霊写真のコーナーなんで。そうだよね、なんか他の部分全部カットしたらキュッとしたらいけるもんね。そうですね、今ので多分35秒ぐらいかな撮れ高35秒はい、ピープルのくだりはとりあえず全部なくなるんで。そうだろうね、あれはいらないよ、俺もわかるよ。いや入れますよ、うん、いかしいでしょ、はい、でですね、はい、はい、今回ですね、もうこれ僕のメインチャンネル、ラジオの方なんですよ。すいません、いや、ありがとうございます、お邪魔しました、本当楽しかったです。もうタッグさんにいつもよくしていただいてます。いやいや何もしてないですけど、僕の方ですよそれは。番組呼んでいただいていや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 、そっからいろんな方とコラボさせていただいて、うん、で今回ですね、なんと特別に僕の実写チャンネルの方も出てくださるということで、はい、そこでもお話、今日上がっております、同じ時間に。はい、あとですね、プラス島田さんのですねチャンネルですね。ありがとうございます、はい、島田秀平のお階段巡りというね、はい、あの階段チャンネルがありまして、はい、そちらでですね、はい、あのなんと初公開の心霊写真、本当、はい、やばいやつ、厳重閲覧注意の写真をタックさんに披露していただいております、はい、勇気のある方だけご覧いただきたいと思います、はい、こんなも日じゃないですねなんで最後そう悪ぶんのよ、はい、裏側めちゃめちゃ好青年なのに、一回ちょっと踏み台にしようかなと思って、踏み台にこのあの心霊写真を引き立てるためのこの島田、まあ、そうね、はい、あのこういう写真もあったけど、でもすごい写真ですからね、はいはい、そんなもんじゃないよっていう、うん、同じぐらいね、あの写真を紹介しておりますので、はい、今心霊写真まだ見たいなという方はぜひね、島田さんのチャンネルの方概要欄からチェックよろしくお願いします。お願いいたします。お願いします。